感知器作動試験。点検上音響明度のセッティングにしています。こちらの感知器は、受信機3番の警戒区域、2階の区域の感知器になるので、感知器が発砲すると、リン、リン、リンと小刻みに3回音が鳴ります。感知器発砲。リンリンリンと3回音が鳴りました。